こんにちは、ナンバーワン戦略研究所の矢野です。こんにちは、アシスタントの樋口です。今日は先生、実践ランチェスター戦略、はい、マクドナルドの復活戦略ってことなんですけど。そうなんですよ。僕マック大好きなんですよね。あ、本当に毎週行ってますよ、家族で。どんな話してくれるんですか今日は。やっぱりね、今ね、マクドナルドちょっと大変なんですよね、はい、で、とりあえずそのお話しする前に、はい、まあ、このシリーズの特徴というのをちょっとお話ししたいと思うんですけど、はい、あの、まあ、YouTube ではランチェスター戦略、まあ、YouTube だけじゃないな、はい、まあ、本なんかもそうなんですけど、ありますよね、うん、あの成功事例っていうのがほとんどなんですよ。はいはいはい。なんか成功事例僕もよく読みますけど、うんうん、なんとなく後付けで何でも言えちゃうかなって気がするんですけどね、うん、そう、うん、まあ、ランチェスター戦略ってこう全部こう説明できちゃうみたいな、はい、そういう戦略ではあるんですけど、はい、やっぱり確かにね、その成功事例っていうのは本当に簡単に持ってきちゃえる。そうですよね、うん、で、その真逆ってことですかね、うん、だからこのシリーズはまあ今こう苦戦している、はい、そういう企業に対して、まあ、ランチェスター戦略の視点から、なるほど、まあ、こういう具体的なことをしたらどうなのっていう、それは面白そうですね。これは結構責任問題じゃないですけど、はい、うん、結構これはあの簡単ではない。そうですね、それはみんな聞きたいんじゃないですかね、うんうん、でとりあえずまず現状分析として、まあ、ちょっと減収減益っていうことで ね、最近いろいろニュース出てます ね、うん、ね、だから7年ぶりの減益、9年ぶりの売上減っていう、はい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 、これはちょっといろいろ言われてますよね。っていうことは、まあ、まさにこう苦労してるよっていうことですね。なるほど。でじゃあマクドナルドが成長してきた原因って何だろうかということで、うん、まあ、これいろんなファクターがあるんですけど、はい、まあ、あの大きなちょっとことをやったところのポイントだけピックアップしたんですけど、まあ、100円マック投入したり、はい、コーヒー140円も100円にしたり、うん、まあ、一言で言うと、うーん、こう、まあ、日本全体がそうだったからということもあるけれども、はい、要はまあ値段を安くして、そうですね、うん、まあ、安いよということで、はい、まあ、それだけ そのパワーを持ってる会社だし、うん、それでまあ伸びてきちゃったと、はい、ただ今世の中はじゃあ安いからって言ってみんなこうお客さん来るかというと、うん、そうでもなくなってる、まあ まあ、それは飲食関係だけじゃないですよね、はいはい、で特に最近、まあ、こんなことまでってやっていいのかなっていうふうに言われているのが、うん、まあ、この2つですよね。なるほど。で、まあ、レジカウンターメニューの撤廃ということが、ね、結構これはしました、ね、うん、あのお客さん戸惑ってる、はい、それはそれで問題になっちゃったのは何かというと、やっぱりしょっちゅう来るお客さんについては、はい、こんなあのメニューみんな頭の中入っちゃってるんですね。でもたまに来るお客さんってよく覚えてないし、僕そうですね、うん、はい、あれさっきなんかいきなりしょっちゅう言ってるしょっちゅう言ってますけど、いきなりなくなりましたもんね、うん、でそれもほら値段がちょこちょ こう変化してたりしてるから、はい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 、ということはやっぱり固定客のコアのお客さんプラスアルファ、はい、まあたまにね月に一遍とかやっぱりこう来るお客さんが意外と多いんだよってことをこれは表してる。なるほど、うん、でもう一つがその60秒ルール、はい、まあ、はい、要はあの1秒短縮するとこんなに売り上げ伸びるよみたいなお話がマックは昔からあるんです、はいはい、ただこれ無理してやっちゃったもんだから、なんだかハンバーガーじゃないじゃないか、なんかぐちゃぐちゃじゃないかっていうお店が一部あったらしいんですね。だからちょっとこの辺はやってよかったのかなっていう部分がありますもんね。で、今度は値上げしようということで、うん、今福岡あたりを、まあ、限定してますけど、はい、100円マーク廃止。なるほど。100円マークが120円、はい、で、ハンバーガーが、チーズバーガーが150円、うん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 、で、まあ、原田さんは、まあ、こうちょっと試験的にやってんだよっていうふうに言ってるんですけど、うん、はい、この下の方のところにね、はい、じゃあ全国の店舗で実施するかどうかは、うん、まあ、検証した結果次第だよ。なるほど、なるほど、まあ、確かにそうなんですけど、うん、でもそのすぐかもしれないし、うん、来年かもしれないとかっていう言い方はね、うん、ちょっと CEO としてはちょっと問題なのかな。それはあのその一言やめだったらよかったですね、はい、結果次第だよって言っとけばいいんだけど、ね、迷ってるんですかね。ちょっとね、場当たり的で確かに、うん、迷ってるのかもしれないな、うん、でその弊害と一つとして、あ、うん、価格体系もちょっとおかしいんじゃないのっていうのが、はい、まあ、たまたまの例ですね。だから今 のダブルチーズバーガーって290円して、はい、
でチーズバーガー、まあ、値上げ前まだほとんど店120円ですから、うん、はい、2個買うと240円、そうですね、で1個買うと290円、そういうことですね。でこっちのバンズの、ね、バンズ多いわけだから、はい、これはやっぱり価格体系をちょっと今お話した場当たり的にちょっと考えてしまったのかな、まあ、それを今修正しようとしてるけれども、なるほどです、ね、だから最近はなんか値段変わってるわけじゃないんだけど、うん、なんかマクドナルド高くなったねみたいな、そういう意見も多いですよね。なるほどなるほど、ツイッターでもよく見ますね、うん、そういう声は、はい、まあ、以上その現状分析ということで、はい、ちょっとまとめました。はい、ありがとうございます。